はい、こんばんは、つっぽんです。第11回目のふもとくをやっていきたいと思います。今日は、これまでの内容とは打って変わって、俺が、スチームで、これまで買ってきたゲームを晒すっていうのをやっていきたいと思います。スチームっていうのは、改めて説明する必要もないとは思いますが、これに登録しておけば、登録っていうか、アカウントを作れば、ゲームをダウンロードして、ネット上からダウンロードして、そのまま遊べるという。昔だと、パソコンでゲームするとなると、パソコンショップとか、ソフマップとか行って、ゲームのパッケージを買って、で、さらに、CD とか DVD ロムで、ロムを使って、インストールするっていうのが、ちょっと一昔前までのやり方だったんですが、ですがって言っても、まだそういうのはまだ、残ってるとは思うんですけどね。俺的には最近はもう、もっぱら、スチームとか、あと、EA、エレクトロニックアーツのゲームだと、独自に、オリジンだったっけな？オリジンっていう、EA 独自のスチームみたいなのがあるんで、EA のゲームをするときは、そっちのオリジンから、EA のゲームを買うっていうわけですよね。当然ネットで、買うっていうことなんで、クレジットとか、そういうの、クレジットカードがないと、買えないんですけどね。ただ俺の場合は、クレジットカードも持ってるけど、基本的にオンラインでの、売買をするときは、デビットカードっていう、普通の銀行口座と、銀行口座から、直接、クレジットカードとして、かかるお金を、引いてもらえる。そういうので、そっちの方が、なんていうか、使える限度額っていうのが、口座に振り込まれてる金額が限度額なんで、万が一、クレジットカードの番号が盗まれたとして、誰か他の人に使われたとしても、口座の残高以上使われることはないので、被害、
万が一、そういう、番号が盗まれた時の被害を、まあ、抑えることができると思うんで、まあ、俺的には、まあ、いつも、まあ、クレジットカードもあるけど、ネットで、こういうゲームを買ったり、あと、アマゾンで、物を買ったりするっていう時には、まあ、ほとんどデビットカードの方を使ってますね。まあ、それはちょっと、今回の 趣旨とは違うんで、まあ、この辺にしておきますが、で、まあ、これまでっていうか、まあ、そもそも、スチームをやり始めたっていうのが、その昔オンラインゲームで知り合った、まあ、友人が、なんだったっけ名前 忘れちゃったんだけど、なんか、まあ、スチームにある FPS? なんだったっけな、名前は忘れちゃったな。それを、まあ、やるには、なんか、スチームを通さなきゃできないっていうか、スチームのアカウントを取ってそこで購入しなきゃいけないっていうんで、そこで初めて、まあ、スチームをやり始めたんですよね。で、その後は、まあ、スチームでやると、まあ、皆さんわかると思うんですけど、実際にパッケージを買って、まあ、自分でインストールする。で、そういうやり方よりも、すごい、なんていうか、安上がりでできるんですよね。で、スチーム自体、なんていうか、年末とかになると、だいたい半額でゲームとか買えるようになるんで、半額?まあ、通常で半額なんだけど、まあ、中には75%オフとか、あと90%オフっていうのもあるんで、まあ、本当にすごい人気のタイトルは90%オフっていうのはなんないけど、まあ、あんまり売られてない一部のマニアしか好まないようなゲームとかだったら、まあ、90%オフっていうのもあるんで、すごい、なんか、安上がりなんですね。スチームって。で、あと、その年末だけじゃなくても、毎週なのかな?ある特定のタイトルだけ、すごい安く売られるっていうことがあるんで、まあ、ついつい、やるかどうかわかんないけど、安いからとりあえず買っておこうっていうのが結構あるんですよね。そういう、なんていうか、割引につられて、ついつい買っちゃったっていうのが結構多いんですよね。で、まあ、これまで買ってきた中で、まだ5分の1は、ほとんど、まあ、起動、1回か2回起動したか、あるいは、全く起動しないっていうゲームが、だいたい5分の1ぐらいはあるんじゃないかなと思います。
まあ、それだけなんていうか、まあ、安くゲームを買えることができるっていうメリットはあるんだけど、なんていうか、今後やるかどうかわかんないけど、とりあえず買っちゃったっていうのもあるんで、なんか、ついついスチームの、罠じゃないですけど、商売、今が買い時ですよっていう、そういうのにちょっとハマってしまったっていうのは結構あるんですよね。で、まあ今から、まあ俺がどういったゲームを買ってきたかっていうのをちょっと紹介したいと思いますね。こっちにグって動かすと、今スチームのライブラリーを開いてるんで、まあ、これまで買ったタイトルが、ここの左側に、まあ、表示されてると思いますね。で、まあ、上から見ていくと、まず一番上がエイリアンシューターですよね。エイリアンシューターがまあ3作並んでますね。まあこれはあれですよね。まあとにかく大量のエイリアンが押し寄せてきて、それを気持ちよくなぎ倒すっていうか、まあ、重機で殺戮していくゲームなんで、まあ、いわゆる無双系かな？これは。エイリアンシューターと。結構ストーリーとか、ストーリーっていうか、まあ、進んでいくべきストーリーのステージがあって、あと武器とかもいろいろ強化、レベルアップできるんで、まあ結構やりごたえはあるゲームだったと思いますね。あとは何だっけ、エイリアンシューターの他に同じ会社から出てる、何だったかな。ゾンビが出るやつもあるんですよね。そっちも結構面白かった。で、その下のアルカニア。これはあれですね。ゴシック3の続編で、まあ、ゴシック4っていう、別名がゴシック4。なのかな？で、ちょっとこれやったんですけど、なんかストーリーが一本道で、最初のまあ5、6時間しかやってないんですよね。ゴシック3まではもう本当に自由度が高くて、まあ、英語だったんだけど、それなりに、面白かったですね。でもこのアルカニアに関しては、なんかストーリーが一本道っぽいんで、これまでのゴシックをやってきた 人にとっては、ちょっとなんか、いまいちな内容だったんじゃないですかね、と思いますね。で、その下は、ボーダーランズですよね。まあ、これは、
かなり有名なんで、俺が説明する場でもないかな。ただ今、1と2ありますけど、2はなんかあんまやってないですよね。なんかずっと1ばっかりやってるんですよね。つい最近までも2は、まあ買ってあって、まあちょっとやってあるんだけど、まあ1の方も何回も、クラスっていうか、主人公が4人いるんですけど、なんだっけ、ソルジャーだったかな。名前が、ローランドとかっていうやつで一回やって、その後にプレステ3の方をやって、さらに、その後もプレステ3なくなったからもう一回じゃあパソコンでやろうと思って、また同じキャラでやって、で、とりあえず一周目クリアしたぐらいで、また別のキャラだ。女のキャラが確かいたの。そいつでやって、まあ、かれこれ70時間プレイしてきたわけなんですね。なのでっていうのもあれだけど、あと、キャラが二人も残ってるから、まだまだ、やるべき内容っていうのが残されてるんで、まあ、当分、2の方はお預けかなと思ってます。で、今度はまた新しいの出るんですよね、ボーダーランズ。そっちはどうや、とりあえず、まあ、買わないでおこうかなと思ってます。まだまだ最初の1位だけでも十分楽しめてます。で、次に、その下に行くと、コールオブデューティーですね。まあ、これも、まあ、かなり有名なゲームなんで、あえて説明する必要はないかなと思います。4と、ワールドアットウォーですね。まあ、4は普通に、日本でも売られてっていうか、プレステ3とか Xbox で売られてるんですけど、ワールドアットウォーの方は、こっちは今週末期、プレステ3とか Xbox では日本語版は売られてないんですよね。まあ、なぜかっていうと、まあ、敵として登場するのが、実は日本兵。まあ、半分は日本兵なんですよね。まあ、この、ワールドアトの、ストーリーの内容っていうのが、半分はアメリカ軍っていうの、アメリカと日本の戦いと、あとはロシアとドイツの戦い。まあ、それぞれお互いに、なんていうか、ストーリー的なつながりは全くないんですけど、そういう日本対アメリカとドイツ対ロシアの、まあ、ストーリー、2本立てのストーリーでなってるんですよね。で、まあ、なんで日本で売られてないかというと、まあ、日本、アメリカ対日本の方は、日本が敵として、まあ、
まあ、日本が敵なんですよね。プレイヤーはアメリカ側で。で、ゲームやってると、天皇陛下万歳って言いながら突っ込んでくる、まあ、日本兵をひたすら撃ちまくる、殺しまくるっていうんで、まあ、これはさすがに日本人的にはちょっと、なんか、受けないっていうか、なんか、嫌悪感を抱くんじゃないか。っていうのがあって、まあ、おそらく日本では発売されなかったんだろうな、とは思うんですよね。まあ、ただ、まあ、Steam で買えば、普通に プレイできますので、まあ、オンラインの方はそんなになんか盛り上がってないみたいですけど、まあ、ストーリーの方は結構、そういう、なんかに、敵に日本兵が出ていくのが、なんか嫌だっていう人じゃなければ別に普通に楽しめると思います。で、その下、は、これが、あれ、よくわかんないっていうか。これ確かね、名前は、チベリニ・メディエイ・メディエイ・グルパル・ウォー・ウォーフェア。とにかく剣士同士がなんか戦いまくるゲームだったと思うんですよね。まあ、これはなんかやってる人はすごい、なんかやってるんで、安売りしてる時についつい買っちゃって、まあ一回やってみたんだけど、まあ本当になんか、剣で、敵を切りつける。なんていうか、FPS で、まあ、だいたい8対8の、なんか、チームバトルみたいなのはある、よくはあるんですけど、それの、なんか、剣で戦うバージョン みたいな感じで、ちょっと、なんていうか、そんなに受けは、俺的にはちょっと、期待外れだったかなっていう感じなんですよね。ただまだちょっとほんの1、2ゲームやったばっかりなんで、もしかしたらちょっと、まあ、面白さにまだ気づいてないっていうのはあるかもしれないですけどね。まあ、時間があるときに、また今度、やってみようかなと思います。で、その下に行くと、シティーズ・イン・モーション2。これはあれですね。最初は最近 EA であったシムシティですよね。新しいシムシティが出たんですけど、それのまあ評価が散々だったんで、まあ似たようなゲームなんかやりたいなと思った時に、矢先にこのシティーズ・イン・モーションっていうのが出たんで、まあ、買ってみたところ、ちょっと、なんか、とっつきにくいゲームかなって感じしましたね。なんていうかね、内容としては、シムシティとエレン社で行こう。その間ぐらいの感じのゲームかなと思ってたんですけど。
なんか路線とかすごい細かく設定できるゲームですね。で、シメシティとかだと、本当に何もない、なんていうの、平地からなんか街を発展させていくっていう楽しみがあるんだけど、こっちの方はなんか元々ある街のその、公共交通機関のダイヤを整備して、どれだけ発展させていけるかっていうのが、メインだと思うんですけどね。それの、なんていうか、そのダイヤを設定に重点を置いたゲームなんで、なんかちょっとめんどくさいゲームかなって感じまして、で、このゲームもあんまりやんなかったですね。で、その次、下に行きまして、クッキングダッシュ。これあれですっけ？このクッキングダッシュじゃなくて、そのディナーダッシュっていう、そういう、なんていうかな。タイムマジメ、ま、ま、マネジメントゲームっていうのが、なんかそういう、なんか、こういうゲームの呼び方があったんだけど、ちょっとそれ忘れちゃったんです。いわゆる、なんていうかね、ゲームの内容としては、飲食店に勤めている、プレイヤーはその飲食店に勤めてる店員で、それでいかに、客のよ、あの、要求することに素早く応えていくかっていうゲームなんですよ。これスチームでやるよりは、もう別の、そのスチームみたいな、その別のやつがあって、なんていうかな、ビッグフィッシュゲームかな。そっちの方が結構、こういうゲームが多いですよね。で、そっちの方で、このゲームじゃないんですけど、そういう、これに近い似たゲームがあって、すごいハマってるゲームがあるんで、それはまた今度、機会があるときに紹介しようかなと思います。で、その下に行きますと、このカウンターストライクですね。これも、かなり有名なんじゃないですかね。ただ、このゲーム、ちょっとマニアックすぎて、俺的にはちょっとついていけなかったですね。全然 やられるばっかりで、どうも、ちょっと、楽しめなかったですね。なんかもう、説明するのも、なんていうかね、とにかく、一瞬でやられる。いろいろ、ゲームモードがあるっ
あったような気がしたんだけど、まあ俺がよくやる、まあ俺がよくやってるか、友人と一緒にやってたっていうのが、なんていうかな、あれは、なんかどっちかのチームになんか、爆弾が用意されていて、それをなんか奪うか、あるいは起動させるとか、なんかそういうゲームだったような気がするんだけど、これ一回なんかやられると、そのターンが終了するまでずっと見てなきゃいけないっていう、一回早いうちにやられちゃうと、しばらくじっとしていなきゃいけないっていうのがあるんで、まあ、それだけ、まあ、なんていうか、緊張感のあるゲームなのかもしんないけど、俺はいつもすぐにやられちゃってたんで、まあ、いまいち、なんか楽しめなかったな、っていう、ありますね。まあ、別に、ゲームの値段は大した値段しなかったんで、そんなに、まあこれを買って後悔したっていうことはないんですけどね。で、その下に行きまして、ザ・クルーですね。これはまだプレイできないですよね。確か12月？もう大晦日ぐらいにならないとプレイができないっていう話だったような気がしますね。まあ、ちなみにプレステ4とか Xbox One でもまあ発売されることになってて、そっちだともっと早い時期、12月初めぐらいかな。そのぐらいからまあプレイはできる。なぜかパソコン版はちょっと遅いんですよね。で、まあ、これどういったゲームかっていうと、まあ、レース、まあ、一言で言うならレースゲームかなってなるんですけど、まあ、このザクルー、売りとしてるところは、アメリカ全土をドライブできる。そういう、オープンフィールドが用意されてて、まあ、いろいろアメリカ全土、旅することができますよっていうことなんですよね。まあ、俺的には、レースよりも、アメリカ全土を、まあ、ドライブできる。まあ、そっちの方に魅力を感じて、まあ、もうこれは面白そうだなって、もう買っちゃったわけですよね。まあ、このゲームは、あれ、制作スタッフが、テストドライブを作って、人たちが作ってるゲームなんで、まあ、それなりにしっかりとしたゲームで、まあ、あんまり裏切られることはないだろうと思って、まあ、そういうことも思って、まあ、購入を決断したわけですね。じゃあ、下行きまして。DLC クエスト。これ、よくわかんないんですけど、まあ、とりあえず、すごい安かったんで、買っては見たものの、まだ、プレイはしたことないですよね。で、今度は時間あるときに、実況したらなんか面白そうかなと思って、とりあえず、買って
ったんですよね。なのでまあ後でまあ実況しようかなと思ってます。これってなんだろうな、全部説明していくとなるとかなりの時間になりそうだね。とりあえず今日はここの枠内に見えるところだけやったら終わりにしようかな。で、ドワーフズですよね。これしばらくやってないですけど、結構まあ面白かったんですよね。なんか、ドワーフがあの洞窟をどんどん掘ってって、なんか、金塊とかポイントを獲得していくんですけど、洞窟の中にはなんか、水源があったり、あれは、溶岩が流れるポイントがあって、それを掘っちゃうと、最初から掘り始めたところが全部、水で埋まったり、溶岩で埋まったりっていう風になるんで、まあ、それを、いかにうまく、早く食い止めるかが、まあ、ハイスコアのポイントとなるところなんですね。で、あとなんか途中なんかモンスターが現れたりして、まあ、それをうまくやっつけていくと、まあ、戦士がレベルアップするっていう、そういうなんか、自分たちが強くなっていくっていう要素も確かありましたね。ゲームモードも今たくさんあって、あと、それぞれオンラインのランキングに対応してるんで、まあ、なかなかやりがいがあるゲームだったんじゃないかなと思います。まあ、また今度は時間ある時にやってみようかと思います。そう、この車の何の ETS? わかんない。これ、何だろう。これ、まだ、やったことないような気がする。ますね。なんかインディーズゲームがなんかまとめ、いろんな他のインディーズゲームとなんかセットになって、すごい安売りしてる時に買った一つなんですよね。なのでまだやったことないですよね。まあ、これからもやるかどうかはわかんないですけどね。で、その下はスカイリムですね。まあ、これもかなり有名なんで、まあ、あえて説明することもないかなと思います。39時間やりましょう。多分こう実際やろうとなるとかなり時間が必要なんで、どうだろう、今後やるのかどうか、もうやってないゲームがまだまだいっぱいあるからね、どうなんでしょうね。やるかどうかはちょっとわかんないですね。で、その下に行って、あ、これですね、この、エネミーテリトリークエイクウォーズ。まあ、とある、まあ、ここにフレンドって表示されてる、なんかね、サムカワ君っていう人がいるんですけど、この人に誘われて、まあ、初めてスチームっていうのをやり始めたんですよね。で、ただ、このゲーム自体も、俺的にはなんかそんなに、なんかのめり込めなかったですね。まあ基本、なんていうか、FPS で、二つのチームに分かれて、あといろいろ、クラス、最初に選べるクラスがあって、なんか、アサルトとか、回復役とか、あと、エンジニアとか、そういうなんか、
自分でクラスを選べて、まあいろいろ戦略を練りながら、まあ攻略していくっていうゲームなんですけど、なんていうか、それぞれのクラスの能力がちょっと多機能というか、覚えるのが大変。特徴とすることがなんかいっぱいありすぎて、覚えるのが大変なんですよね。まあおそらくその特徴をすべて抑えておけばそれなりに楽しめるゲームだとは思うんですけど、まあ俺はそこまで達するも前に、ちょっと、まあ、挫折しちゃいましたね。まあ、ほとんど、まあ、別にまあ、そんなに、なんか、やり込んだってことはないですね。じゃあ次行きまして、次はこのあれですよね。ユーロトラックシミュレーター2。これは、なんていうか、今でもよくやってるゲームですね。プレイ時間80時間なんですけど、まあ、そんなにキリングフロアに比べたら少ないですけど、まあ、結構休みの日とかやってますね。これ何が面白いかっていうと、まあ、ゲームの内容としては、プレイヤーはトラックの運転手になりきって、まあ荷物を目的地に運ぶっていう、それだけなんですよね。ただ、そのマップっていうかフィールドが、なんか、ヨーロッパほぼ全土ではないな。まあ、全土ではないけど、かなりの広い、まあ、イギリス、フランス、オランダ、ドイツ。あと、まあ、最近のなんか DLC では、もっと西のポーランドとか、ロシアに近いところでも行けるようになってるんで、まあ、かなりの広い、フィールド、を、まあ、トラックで、まあ、滑走できるっていうゲームなんですよね。で、まあ、別に、縮尺は、まあ、1対1っていうことではないんですけど、まあ、大体、まあ、隣の国に行くまで、まあ、15分ぐらいやってればいけるんですけどね。まあ、それにしても、まあ、これまでにない、なんか、広いフィールドを運転できる。まあ、グラフィックは別にそんなにズバ抜けていいっていうわけじゃないんだけど、その広さっていう点で言えば、かなりなんかリアリティがあるんで、こういうゲームは好きですね。あとはまあ別にドライブの目的で、レースとかでタイムを競うっていうんじゃないんで、なんか気軽にリラックスしながらできるっていうのもいいです。で、今度はなんかアメリカ版が出るらしいんで、そっちもかなり楽しみにしてますね。まあ、あとはモードも結構、もう簡単に導入できるようになってて、まあ、そういうモードのデータを公開してる人もいますんで、そういった
った意味でも、まあ、なかなか飽きの来ないゲームなんじゃないですか。今週の、まあ、土日もきっとやりますね。じゃあ次行きますか。次は、まあ、ヨーロッパユニバーサリスですね。これは、なんか、同じ会社の人ですごいハマってた人がいたんで、ちょっと買ってみたんですけど、スチームのやつは、英語版なんで、ちょっと英語だけで楽しむっていうのはちょっと難しかったですね。もうチュートリアルやるだけで、なんじゃこりゃーって感じでしたので、まあ、途中でちょっと挫折しちゃいましょう。日本語版をやってる人の話を聞いても、日本語でもなんかよくわかんないところがあるっていうんで、英語だとなおさらわかんないんですよ。なので、もうこれはちょっと、楽しめなかったですよね。まあ、英語を勉強すれば、まあ、楽しむことはできるんだと思いますけど、ただ、あれなんですよね、現代では使われてない英単語とか、古典的ななんか英単語とかもなんか使ってたんで、これを英語のままで楽しむとなると、かなりの英語力、古典的な意味も含んで、そういう幅広い英語力がないと、まあ、難しいんじゃないかなと思ってます。で、その下行きますと、まあ、これはあれですね。なんというか、日本でもなんか DS で似たようなゲームがあるんですよね。とか、頭の良くなる、なんとかかんとかっていう。そっちの方を、まあ、先に知ってて、後で、なんか、スチームで、ね、見てみたら、あ、同じようなのがあるじゃん。っていうんで、まあ、ついつい買っちゃいましたね。結構これ会社の昼休みで、まあ、やるにはちょうどいいゲームなんで、まあ、最近やってないんですけど、ちょっと一昔前までは毎日やってたんで、そういったこともあってプレイ時間198時間。ただ昼休みなんで、こう、起動はしたものの、まあ、最初のほんのちょっとだけやって、あとはちょっと眠ってたっていうのもあるんで、198時間、びっちしやったっていうわけではないですよね。まあ、結構最近スチームのストアのページに、そのやった人のレビューが書かれてて、その人が、まあ、何時間やったのかっていうのを表示されてますけど、あれっていうのは実際、ただ起動してただけ、プレイしなくても、ただ起動してただけでも、時間っていうのは加算されると思うんで、まあ、実際にやったっていう、まあ、時間ではないっていうことなんですよ。なので、まあ、あまり、まあ、10時間とか、20時間ぐらい程度だったら、ただ、そのまま、パソコン起動させておければ、すぐ経っちゃうんで、まあ、逆に、まあ、そういうのでレビューしてるっていうのは、なんか、ステマ的なやつもあるんじゃないかなとは思いますけど。
ちなみに、キリングワードの、レビューを見ると、1000時間とか、時間費やしてる人がいるんですよね。確かに、それなりの面白さはあると思いますけど、1000時間はちょっと、この人、どうやって生計を立ててるというか、どういう生活スタイルをしてるのかってすごい気にはなります。まあ、それはさておき。とりあえず今日の最後にしようか、これ。ちょっと全部をやるってなると、まだまだこれ3分の1ぐらいかな。なので、また、他のやつについては、まあ、次回というか次回以降、紹介しようと思います。で、今日の最後になったのが、これまた有名なフォールアウト3ですよね。これプレステ3でもやってたんですけど、まあ、なんでやってたっていうか、プレステ3だと日本語で遊べるってプレステ3でやってたんですけど、プレステ3だと、セーブデータが大きくなると、なんていうか、カクカク、FPS が遅くなっていくっていうのがあるんで、まあ、最初のうちは普通に楽しめるんですけど、なんか、セーブデータが肥大化していくうちに、どんどん、なんか、動きが鈍くなっていくっていうのがあるんで、プレステ3、これはちょっとどうにかならないかなと思ってましたね。で、そういったこともあって、まあ、パソコンでやろうかと思うと、こっちは、日本語じゃなくて英語なんで、このゲームって結構会話が多くて、さらにその会話の中で選択肢によっていろいろストーリーが変わる。まあ、そこを楽しむゲームでもあるんで、会話の内容がよく理解できないと、なんか面白さが、まあ、半減してしまうんで、まあ、できれば、まあ、日本語でやりたいっていうのがあったんですよね。ただに、パソコンだと日本語版がなくて、まあ、一応、モドとかで日本語にすることはできるみたいな、なんだけど、なんかいまいち役がしっくり来ないっていうのがあって、まあ、プレステ3のような日本語で楽しめっていうのはできないんですよね。なのでそういうのもあって、まあ、パソコンでまあ、やるんだとしたら、やっぱ、英語でやるしかないのかなって言ったところですかね。まあ、最近、まあ、日本語訳にしてもやり方がいろいろ、まあ、あったと思うんですけど、まあ、それを、あらゆる方法を試したってわけじゃないんで、もしかしたら、すごい、自然な日本語で楽しめるものっていうのも、まあ、あるかもしれないです。まあ、そういうのが、まあ、あるのが分かれば、まあ、また今度、やってみようかなと思いますけどね。まあ、ゲーム自体はとても面白いんで、そういう、なんか、楽しめる方法が見つかれば、またやろうかなと思ってます。といったところで、
かれこれ、もう1時間近く話してきましたけれど、まあ、まあ、多分今回紹介したのは、まあ3分の1、4分の1ぐらいかな。なんで、まあ、数が多いということがありますので、まだ、次回は改めて続きの方は紹介させて、あと、いただこうかなと思います。じゃあ、まあ、今回はこれでお開きにします。ここまでご視聴くださいまして、ありがとうございました。また次回お会いしましょう。さよなら。